皆さんどうも、もう一度家からバスで30分の中心街にやってきましたあきほですが、トラブル発生。氷点下15度の中バスが来ない。対処法や便利アプリと学んでおくべきだった常識をお伝えします。おまけもあるのでお楽しみに。それではタムットライフ。今はバスを待っている状態です。ムービットっていうアプリで調べて一番バスが早く来るバス停に来たはずなんですけど、もうすでに10分待ってます。なんかバスがね、時間が違ったみたいで、次来るのが29分らしい。7時まで、7時から待ってた。かなりのんびりですが、気長に待とうと思います。ちなみに今日はヨガマットを買いましたずっと体をね、ちょこちょこ自主トレーニングを続けてるんですけど、床が、フィンランドの床はちょっと痛くて、なんかね、擦れるような感じがするので、足が。だからちゃんとヨガマットを買いました。頑張ってプランクもやるでそんな感じで、ものすごい手がかじかむので、この辺でアディオス。結構こんな感じで凍ってることは多いです。雪も積もってますね。ちゃんと屋根は一応あるんですけど寒いです。あと誰かの忘れ物の手袋かわいそう。結構イルミネーションが綺麗ですね。それにしても寒い。早くバス来てくれ。はい、ここで画像と音声にてフィンランドの中を移動する際にあったら便利なアプリとフィンランドならではの軽い常識をお伝えしていこうと思います。フィンランド滞在の際は地図&乗り換え案内アプリムービットを入れておくことをお勧めします。これはフィンランドに来たての時にチューターさんに教えていただいたのですが、かなり正確に時間を教えてくれる上にカウントダウンまでしてくれるので時間の計算もしやすいです。よく使う場所とかは登録しておけるので、寒い外を移動している間も頑張って入力して手がかじかむ必要性も少ないです。 Google マップでも生きてはいけるのですが、正確性がムービットの方が高いことの方が多かったかなと思います。また今回私がバスが来なくて凍えている理由ですが、フィンランドのバス当たり前のように時間通りに来ません。10分から15分の前後はすると考えて行動した方がいいです。遅れるのは待てばいいとして早く行くこともあるので本当に要注意です。本動画で私が40分以上凍えて待たされているのも、30分ごとにしか来ない目当てのバスが10分早く出てしまい、それに気づかずバス停にて待機からの次のバスが15分遅れてくるといった最悪の状況に陥っているからです。慣れていない時は本当にバス停間違えたかな、もう終バスないとかあると不安にもなるのでお気をつけください。メインのバス停なら電光掲示板もあるんですけれども、そのカウントダウンがたまに動いていない時もあるので信用しすぎないことも大事です。またこれは学校で話題になったフィンランドならではの常識なんですけれども、フィンランド人はパーソナルスペースがとっても広いです。この時期みんな寒かったのでバス停の中にしっかり入っているんですけれども、普段は図のように一人一人間隔をすごく空けて並ぶようなので、前に人がいたら少し意識してみてください。ちなみに私は田舎住みであまり並ぶことがなかったので2度ほどしかこの光景は見れませんでした。それではやっとこさバスに乗れたようです。動画に戻りましょう。
です。鮭の今回はなんかどうでもいい、多分どうでもいいところだけに味をつけたやつがすごいもう3割引きでめっちゃ安くなってたんで、多分普通に買ったら3ユーロちょいぐらいのやつが3割引きになってました。2ユーロ後半ぐらいやったかな、忘れちゃった。それにそれにこれが最近ハマっててよく飲んでるんですけれども、ウォッカに今日はレモンで飲んでます。よいしょ、こっちか。レモンで飲んでおります。私は今ね、動画の編集中なのでこっち左で邪魔にならない方で、こんな感じで、ここでとろけてるのは最近ずっとハマってるけど絶対食べちゃやばいやろってぐらいちょっとピリッとする、下のピリッと発酵しすぎ感のあるカマンベールチーズです。美味しいです。ちょっとこの辺がね汚くてごめんね。汚いのはちょっともうどうやって取ったら美味しいかなってほじくってたら汚くなっちゃってじゃあそんな感じで、こんな感じで程よく文化を触れようと思ってウォッカ飲んでます。そもそもアルコールのものは結構好きなので後付けの理由かもしれないんですけど、今までの全然飲んでなかったウォッカを最近はずっと飲んでおります。この鮭マジで美味しいのでおすすめです。こちらが私の中でうますぎて泣けると話題の多分カマンベールチーズです。ちょっとね、こんだけ分ぐらい食べたんですけど、ちょっとほんまにこの見た目だけで買ったんですよ。これ正直何チーズやろうぐらいの感じで。もしカマンベールじゃなかったらよかったらコメントで教えてください。それちゃうでって。私買って美味しいっていう感動とともにお届けしているので。見た目はもうこんな感じで。ね、トゥルットゥルなんですよ。トゥルットゥル、なんかもうトゥルトゥルのトゥルトゥルのもっちもちなんですけど、結構癖が強いで。多分、チーズ嫌いからしたら地獄のチーズって感じだと思う。ただチーズ好きからしたらもうたまらんって感じ。食べ方が溶かして食べる。なんか勝手に溶けてたやつで気づいたんですけど、とろっとしてなんかちょっとだけなんかね、臭みのトゲも抜けたみたいな感じになって、なんか温まった具材と温まった皿と一緒に置いてたら勝手に溶けてくれるから、だからこれが今このね、前も紹介した鮭のここの溶けてる部分なんですけど、これオーブンで焼いたので、鮭もフライパンで焼いたの失敗することに気づいたんで、鮭の皿にポンって置いたらもう完全に勝手に溶けたんですけど、さらにまろやかになって美味しかったです。これとてもおすすめ。お値段見ました？よいしょ。値段はこのホールで 2.60 ユーロ。私一番小さいの買ったので、もうちょっと高いやつもあるし、日によったらもっと安いのもありますですね。スマートで買ったやつです。めちゃめちゃ美味しいです。場所によったら置いてないのでね、見つけたら全然買ってくださいって感じです。そんな感じでチーズ好きにはたまらないチーズでした。また美味しいチーズ見つけたら報告します。では。次回のタムスタライフはフィンランドでもう一度クラブに行ってきました。どんな雰囲気なのか、どうやって楽しむのか、文化などをお伝えしていこうと思います。字幕がメインの動画にはなりますが、お楽しみに。チャンネル登録とグッドボタン、シェアをよろしくお願いします。それでは。